韓国プサンスワン駅ついたついた最初に言っておくとこれがプサンでの最後の食事あはあ寂しいななんて思いながら今回行くところはこっちソウルに帰る前にぜひとも食べたかった、うん、期待と寂しさを抱きながらコチワサビが今日も行く 駅から出てて歩いるると目に入ほうこの辺はトンネルという地域か初めて来たけど歴史が古いって見たことあるなあーだからああいう服着てるキャラクターがおるわけねあそういやこの辺温泉なかったっけ寒いから行ってみたいなそこでもう一泊とかしちゃっんこんじゃんそうないのくさんでこれも食べおもてたんよ俺がもう一人おったらなはんじゃねはんじゃねはんじゃね 後で歌あるかシロ、日本料理屋さんぽいなやっぱりお寿司屋さんや。シロ、なん、チョワ、出た親父略はんじゃもうえって。なんだかんだであの歌頭に残ってまうのよねめちゃめちゃくだらんオープニングしてたら、もう店見えてきてるやん。着いた早く ッー今回のお店はソムンナンゴンジョチョバンナッチ3代目伝統3代続いてるってことかこの下のタコどういうポーズやよくあるタボンではない正直昼間のランチタイムめちゃくちゃ並んでたなので少し時間をずらしてやってきました入店です こちらのメニュー。上からタコとエビが入ったナックセ。タコとホルモンの入ったナッコ。そしてタコ、ホルモン、エビが入ったナッコプセ、うん。うん、基本的なメニューはこの3つ。あとは追加のサリ類や追加のグタチが書かれてる。じゃあ早速注文。ナッコプセイイングよ。デソンハにンテーブルの上にはコンロが置かれるのに。ただ、当たりいっぱいえにおい。 んテーブルの上に何かがかかれてるわいたら混ぜてくださいわいたら混ぜてくださいわいたら混ぜてくださいわい,い,いたら混ぜてくださいに囲まれてるそんな時鍋が一つ運ばれてきたえこれもう入ってんのかなちょっと拝見うわもう入ってるわ森で迷うぐらいの青々しさっていうかこんな風に出てくるんだよではしばしのお別れわいたら混ぜてくださいを合言葉に。 ちょっと待ってどこにも書いてるそんな時に運ばれてきた基本のおかずは4種類のワンプレートおかず白山菊のナムルニラの和え物油なのナムルそしてキムチ最後に大根の水キムチ忙しい店だけあって何もかもが早い俺も早い準備せなうわうそして来たお別れのデソンぐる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 ,ぐる俺の涙も一緒にローリング 瓶からこぼれる大量の涙ひっきりなしにお客さんがいらっしゃるから店内にはヤンニョムの匂いが立ち込めてるそんな匂いでまずはいっぱいありがとうございます。 とりあえずなんか口に入れなあかん。白山菊のナムルをパクリ。俺こういうナムル好きなんよ。おいきなりの再会うわぁ、ええー、感じに野菜たちがしなってきてる。中には春雨も入ってる。あもしかしてあの合言葉。店員さんが手際よく混ぜてってくださる。お玉が動くたびに、俺の鼻にはいい香りが入ってくる。あれ、あそこに見えてるのはタコちゃんじゃないの目つぶってるし。 でもこの目が開いた時は出来上がりの時ほら白いご飯も持ってきてくださる器が大きいのはそういうことや反対側にこの店の合言葉を胸に俺は混ぜていく 店員さんから少し混ぜていったら食べれるって言われたその石俺がついていきますできたんちゃうかな多分もうええと思うまずはこの上に見えてたナッチを夫婦赤ん坊やの一口下の上に降り注ぐ赤い水星一瞬にして濃厚なうまみが俺を切り裂いていく プリプリとしたナッチはもちろんやけど、そこまで辛くはないのに刺激的な濃いめのヤンニョン。ああ、これ絶対合うわ白ご飯完全なご飯泥棒の味とがプサンにはあった。これは止まらんやつやな。気軽に昼飯としてパパッと食べることもできるし、もちろんお酒のおつまみとしてもよくわ。あかん、落ち着こ。ナムルを口に入れ、一瞬の落ち着きを取り戻したかのように見えるが。 無理や持ち上げたグラスを左手に持ち替え普通に焼酎飲んでるんですよという表情でいっぱい <laughs> 右手にはスプーンを持っていたすぐに鍋に滑り込ませるこういう料理にはやはりソージュはよくあるお箸を鍋の上でスライドさせるとナッコプセの背背中の丸まったエビを一口入れるとインターポールは緊急出動サイレンの音が響く中ご飯はカレーに奪われる これほぼ俺リアルタイム。全然止まらんねんけど。大根の水キムチを持ち上げ、ぐぐっといっぱい。すっきりさが体を包み出す。キュウリ、にんじん、それらを噛む音が体中を響き渡る。また右手にはスプーン。目の検査をするわけではない。鍋の上にひときわ光るスプーンをかざし。いや,いや、こいつじゃないのよ。こいつ2番目やから。こいつ、ナッチ。ああ、ちょっとちっちゃかったな。 もうちょっと大きめのやつ欲しいねんだけどあるやんあるやんで次はこいつでええかなコッチャンで最後の扉ナッコまで行ったからね出てきたセウ最後にそいつを上に乗せるスプーンの上には小さなナッコプセこれ専用のナッコプセあこいつも必要やろこいつはご飯泥棒でもあり素ジ泥棒でもある泥棒のエキスパートマイナッコプセの前で。 ぐぐっといっぱい俺もその一味に加えさせてそしてパクリ口の中ではナッチの歯ごたえコップちゃんの柔らかさそしてセウのプリプリさビッグスリーが俺を笑顔にするそんな後味が残る口の中にはご飯を詰め込むキムチもつかみ現場には指紋一つ残さず去っていく大泥棒完璧ニラの合い物をつかみ食べてるとああやっぱりそうやろ ご飯の器が大きかったのはこういうことやろお玉でがっつりご飯の上に具をのせていくさっきまでスプーンの上でナックプセやなんて言ってた俺が恥ずかしいぐらいや調子乗ってあんまり取りすぎてもあかんのよいやだって後でやりたいことあるからまずはこんなもんでいいよそれをご飯と一緒に混ぜていく店員さんにはこれぐらい残しといてって言われたからまあその言葉を信じてるそんな未来予想図を片手にご飯はええ感じに混ざってきた 一口入れると後ろの方からバックミュージックが流れてきた「<music> 춤추는 낙엽색 하니 바로 나물부터 이텐깐노 세이자쿠오 연출하고 쇼메이가 켜지고 바비 히노 유라메키니 휩싸이네 김치가 서약하니 정열의 탁도 휘두르며 멀리서 고메시삭 끝들려와요 부산 마지막 대성가 3ツアーが終わったところで俺は次の獲物を狙っていく食用いやうどんさりやん麺類はうどん春雨ラーメンってやってんけどなんかこの味付けやったらうどんが一番弱う気がする店員さんがコンロに火をつけてくれその上にうどんが置かれるなんか俺が緊張してきたその上からユクスを入れていただく数分後にはこの真っ白なうどんはナッコピセ色に染まっていくに違いないその上からはコチュジャンかな それも入れてくれ味を整えてくださる。もうこれ総合芸術や。上からゆくすを再び入れ、うどんに別れを告げるように店員さんは去っていく。一言を残して。3分から5分待ってくれと。結構差があんな。好みで食べてくれってことやろじゃあ俺3分ぐらいにしとこう。あと2分。ええー、感じにグツグツ言い出した。あと1分ぐらいやろ。釜山の海が真っ赤に染まってる。シャキン全体的によく混ぜて、まずは味見として1本だけ取っていく。 これは確実にフーフーしていくそこからひとすすき口の中に入れた瞬間わかるああもうこれええわナッコプセのしめうどん完成再びあたりにナッコプセのヤンニョムのええにおいがただよまだまだナッコプセのよろいを装着したこのうどんもう見るからに熱そうやねんけど早く食べたいがために後輩のお箸上下夫婦。いつになったら食べれるのか パクリやはり麺類は少し固めに作るのがグッドこれうどんよう合うわ引き上げた時にお皿から少し出ててもすするすするうどんの喉越しを感じた後はすぐこいつ波に向かって走っていく大根<ー>だけ残ってたわどんちみいつの間に全部飲んだんやもちろんラーメンでもええねんけどちょっと油が出てまうからなまあこの辺は好み 全ての麺を救出するオープニングでも通り過ぎたコムジャンをとすごい迷ってん以前プサンで食べたコムジャンをめちゃめちゃうまかったからさでもナッコプセにして大正解濃い味付けやからこういうナムルもよく合うんよお皿に残ってるうどんを一気に流し込みプサン名物ナッコプセ綺麗に完食さてそろそろこいつも最後の一杯くらいになってきた 山滞在は短かったけどこのデソンにはかなりお世話になったまた寄らしてもらうわそんな感謝の気持ちも込めて最後の一滴までかなりの表面張力まっちゃんにふさわしいやんか地方版コこュちわさび陰プさんそろそろソウルに帰る時間またプサンに来ることを願って最後のいっぱい 具材ちょっと残しといてまずはナッチそして続いてこっちゃんあれやばいおらんねんけど、まあ、もう全部食べてもうたみたいや最後はナッコっておしまいまあプサンハへセウチャブロカユきだまあなプサンスワン駅にある3代続くナッコプセのお店社長さんもすごい親切な方でええー、思い出になったわ そんなに辛くもないヤンニョムに、ナッチ、コッチャン、セウ、うどんまで。いやー、大満足や。んなんかあるな、あそこ。なんかえらい歴史を感じる立派な建物がある。なんやろここはチャンガンチョンという軍召喚の執務所やったらしい。この場所、トンネは日本とも隣接してるから、国防上の要衝でもあったらしい。プサンの有形文化財でもある。 あのまたプサン必ず来ますんで、その時はどうぞよろしくお願いします。ちなみにプサン駅ってあっちですかね国を守る男は、俺とは違って無口である。プサンのおすすめのお店もまたコメント欄で書いてください。またいつか必ず来ます。まだまだ韓国の地方都市にはソウルでは味わえないうまいもんがたくさんある。ぜひともそれを食べてみたい。なんて思いながら、今日の食物語もこれでおしまい。チャルモゴスミダ